日本富士山在新冠肺炎疫情肆虐下封锁超过一年，直到这个月才重新开放，不少人重新踏上登山之旅，到富士山上欣赏迷人的日出，在登山的过程中也能抛下一切烦恼，让大自然洗净心灵。太阳缓缓从地平线升起，一丝曙光划破漆黑的天空，日出的景色在富士山上格外迷人。疫情下封锁超过一年的富士山这个月终于重新开放，随即迎来大批民众登高赏景，百多人齐聚圣山之巅欣赏壮丽的日出。清々しいというか神々しいというか、なんか一つのやっぱり始まりなので、なんか区切りの一つとして、あ、なんかもう一回新たなこと始めようって思うきっかけの一つですね。有人清晨登山只为一睹日出风采，有人则是在登山的途中为心灵寻找一丝平静。ものが登ってくるにつれて、まあ疲れるし周りにも何もなくなるから、一個一個振り落とされてる感じがしますよ。だから上に行けば行くほど、なんか本当になんか自分と向き合うとか山と向き合うっていうことになって、結果としてそのなんかそういった聖なるものみたいなものを感じやすくなるんじゃないかなって、ここまで登ってみてそういうふうに感じますよ。日本民众认为，经历全球大瘟疫之后，富士山上的日出如同充满希望的新开始，期许接下来的日子能像破晓般富有朝气，像日出般美好。